青コーナーバトラーズ173センチ80キロ、澤宗則。バチバチ継承から成長へ、澤宗則。192センチ90キロ、マシモケンゴ。ハードヒッター2度目の出場です、マシモケンゴ。さあ、ふてぶてしい表情、金髪のマシモ、状態を揺らすようにしています。視線を外すことはありません、リング上の増本沙和。柴田さん、はい、共に激しい打撃を得意にしている選手たちですね、はい、あの増本選手ね、あの金髪にしてますけれどもね、正統派のレスリングできますからね、はい、沙和選手とね、もうバチバチやり合ってほしいですね。噛み合う予感はしますよね、はい、さあ増本、思えば日本のデビューはバトラーズのリングだったんですね、はい、2001年12月、タックルから入っていく、左足を取ってグラウンドの攻防、後方からヘッドシザース、腕に絡んでいこうとするのか、挟み込んでいます。ああ、そしていわゆる総合格闘技などでいうところのマウントポジションを奪う形になっているんですけれども、はい、体重の乗せ方なんかうまかったですね、はい、コントロールしていますね、はい、そして腕ひしぎ逆十字固めに行きますけれども、させません、返そうとする澤宗則。こちらも関節の取り合いでは引くことはできませんね、はい、あの藤原組長がね、あの今でもですね、あのサブミッションの鬼としてですね、弟子入り志願の方がいっぱい来るんだそうですけれども、ほうそういう方に対して藤原組長はあのバトラーズ行けと、おーそうですか、自分のやってきたようなことをやりたいんだったらバトラーズ行けというふうにね言ってるらしいんですよね。ですからやっぱりこの澤選手なんていうのはね、やっぱりある意味その藤原ジュリズムのですね、はい、後継者の一人かもしれませんのでね、その選手と増本選手というのはね、はい、もう意外な好カードですよね、意外なんて言ってると失礼ですけれども、そしてもちろんこうした張り合いも予想できたことですね、はい、強いエルボー、エルボーは増本、そしてさあ来いとしますけれども、澤が返していく、いや気持ちも強い2人ですが、いざ連打連打連打、キリキリした動きの中でロープに飛んでいく、エイプロック滑り込むようにして、これはハイキック、刀という技になります。いやなかなかこのファンに対するアピールなどもですね、はい、堂々としています、はい、この増本選手なんか本当もっとですね、あの大舞台、これが大舞台じゃないということじゃないんですけれども、どんどんねあのスポットライトを浴びる場に出てきてほしいですよね。現在は海援隊道場所属ということになっています。膝も強い、蹴りもある、そして背中になんだサッカーボールキック、バチーンという音、昨年2月にビッグマウスラウドに初登場がありました、マシモ、その時は金の塔としてカズマとのタッグ出陣であったわけですけれども、今日はシングルマッチ、張っていく澤、いや思うようにはさせないと、胸板に左の蹴り、行きます行きます、マシモも返す。柴田さん、はい、なかなかいいスイングを見せているんじゃないでしょうか。そうですね、あの澤選手もそうだったんですけども、あのマシモ選手もですね、なんか素晴らしい原石を見つけたという気がしますよね。原石ですか、はいはい、まあ、もちろんですね、もうかなり磨かれてきてますけどね、すでにね、はい、本当にいい選手というのはまだまだいますね、そうですね、以前登場した時と、まあ、その目つきも変わってきたように思います。膝を捉えていく膝十字、しかしそれは数々の難敵を迎え撃ってきた澤の方も同じことですね、はい、原学ぶ、そして中島克彦との新世代闘争もありました澤。ビッグマウスラウドの中で一つの流れをもう作ることに成功していますね。あの偉大なる実験場ということでね、スタートしたビッグマウスラウドですけれども、澤、はい、選手なんてのはものすごくね、その実験でね成長しましたよね。いい形で波に乗りましたね、はい、脇固め、ロープブレイクはなされています。増本選手なんかもこれからどんどん、ね、出てきてほしいですね、この実験の場にね。本当に澤ですとか臼田、はい、そして原といったあたりと好勝負展開できますね、はい、共にレスラーとしてその引き出しを
増やしていく戦いになることは間違いありません。エルボーの打ち合い、そしてこれどんどん打ってこいと挑発するんですね、マシモが、はい、肘の打ち合い、蹴り合い、張り合いでも共に引くことはできません。バックスピンの蹴りを見せたが、ハイキックをかわす円錐蹴り、澤の回転がいい、スピードもあります。さらに飛んでもう一撃、半ばレッグラリアートのような形になりましたか。ああ、そして飛んでくる飛んでくる、シャイニングウィザード、カバーに入る、どうだ、カウント2つ、すぐさま腕を取っていきます。スピーディーな波状攻撃ですね。今もう狙っていたんじゃないでしょうか、はい、もう全くね、あれですね、感激の糸間も与えずにですね、はい、どんどん攻めていきますよね。若い選手の戦いはやっぱりそれが気持ちいいですしね、はい、もう小気味よく言ってほしいですよね、はい、シャイニングウィザードなどもですね、先ほどの菊太郎選手には申し訳ありませんけれども切れ味ですね、はい、より本家に近いかった気がしますね、はるかに上回っていました。再びスタンド、いやもう脳内が揺れるような感じになっているんでしょうか。サワー左のミドルハイからバチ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 、これが自分のプロレスリング、バトラチ流です。サワー胸乗り、気持ちがぶつかり合う、ロープに飛んだところソバットになった、蹴り足掴んでドラゴンスクリュー返していく。サワー共に早いですね、はい、もう無駄な時間がないですね、はい、そして前方回転、フォールの対戦にはいきませんでした。腕ひしに逆十字固め、腕はもうすっかり伸びた時間もありましたけれども、今ようやくクラッチしています。逆にフォールの体勢、肩をつけた差はカウント2、飛び込んでくる、2発目を返してジャーマンスープレックス、投げていったぞ、突っ込んだ、そしてここから勝負はもう終わりだとばかりにマシモ健吾、いやいやまだだよというところでしょうか。どうするどうする、得意な垂直落下に行くかと思われましたけど着地しました。張り手からローキック、もう一発、いや今グーパンチになりましたねしかしそこに刀が待っていた、見栄を切ってからマシモ健吾、この試合2度目の垂直落下式ブレインバスターを仕掛けたが、今度は落下しました、片エビ固めの体勢でカウント3つ。さあ柴田さん、はい、なかなかの好勝負だったんじゃないでしょうか。いやもう目まぐるしい展開でしたね、はい、である意味ビッグマウスラウドのね、目指してきたものが体現された試合という気がしますよね。それを成し遂げたのが若い澤、はい、そしてこのマシモ健吾、はい、この2人はもっとどんどんね、いろんなところに出ていってほしいですね、そうですね、かつては新日本プロレスの IWGP ジュニア王座に挑戦したこともありました。そんな実績もあるマシモ健吾、もっともっと戦いを見てみたい、はい、そんな気がいたします。最後にも沢を挑発する、あ、これはエプロンサイド、ロープを間にしての握手ですが、沢はもちろんこれを受けることはありません。でもその息はよしですね、はい、まだまだこの2人戦いは続いていくことでしょう。勝者マシモ健吾、